はい、こんにちは、楽しんです。いつもご視聴コメントありがとうございます。今日も楽しんじゃんで楽しんでいきましょう。チェーンソーが壊れたんで、ちょっと竹を倒していって、先っぽの方だけ切っていきましょうか。で、チェーンソー分解してみたんですけど、多分部品がないと直せない感じだったんですよ。もしくはもう多分これ直せないなっていう部分だったんで、一回今日また YouTube でいろいろ調べて、直せそうだったら直して、もうダメそうだったら新しいのを買おうと思います。という感じで、ひとまずこれ切っていきましょうか。じゃあ頑張って倒していきましょう。
でした。また片付きましたよ。早くチェーンソーを直さないといけないですね。この下はチェーンソーじゃないと大変なんですよ。もうでかくて、やっぱ妄想地区なんで、どんぐらいだろう、周りが結構ほんとでかいんですよ。レシプロスだと相当時間がかかって切れないんで、チェーンソーまだ明日朝一で見ないとダメだろうな。ということで今日はこれで終わります。満足。また明日頑張りましょうかね。ということで最後にここ見て終わります。ではまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。はい、ここがまた片付けたいんですけど、結構切りましたね。1メートル残ってるのがたくさんありますね。ここ切りたいな、早く。そしたらすぐ片付くんですけど、いや明るくなった。それにしてもいいね。よし、また明日から頑張ります。